雨が降ってきちゃった。ちょっとずついいか。いいよ。ぐるっとさせて。ちょっと蚊取り線香で喉が枯れちゃった。これで色を間違えちゃうと大変なことになっちゃうから。よいしょ、奥まで、一番奥まで。よいしょ、 OK。 うまくいってると信じて蓋閉めちゃおうかね。よいしょ。なんで点滅してんだろう。試運転するよ。冷房オン。びっくりした。喋るね。喋るね。賢いね。今のは喋るんだね。喋るんだね。今のって言っても古いけど。中古だからね。喋るんだね。いいね。ねえ。うん。意外とセンスが必要だよね、これは。これでこのドレーンから水が出てくればもう終わりなんだけど、水が出てこないとどっかに詰まってて部屋の中に水が持っちゃうかもしれないから、これであとはスズメが戻ってくれば完了って感じだね。スズメはどうなるかわからないけど警戒しちゃってるからね。ああ、完了って感じだね。ガスも中古だけどちゃんと入ってたみたいですごく冷えます。どのくらいかかったかな。3時間ぐらいかかったかな、つけるのに。途中電気の線が短くてホームセンターまで買いに行ったのを合わせると4時間近くかかっちゃったかな。もっとかかったね。
まあ、慎重につけたから結構時間かかりました。まあこんな感じ。団地だから壁にねドリルで揉んで固定することができないのね。まあそれはしょうがないことだけど、だから配管は固定してません。室外機で押さえちゃってるだけ。まあこんな感じ。はい、食べてみて。ありがとう。ゆうじ、美味しいかどうか。美味しそうだよね。いただきます。どう？なんかブヨブヨしてる。ブヨブヨしてる？うん。ちょっとどれ？本当だ。ね。きゅうりがブヨブヨしてる。ね。まず美味しくない。なんで？まず水分多すぎちゃった。水控えてたのに。水あげてないでしょ？私水あげてる。毎日？うん。2人でじゃああげちゃってんじゃん水。2倍あげちゃってんじゃんや、じゃあ水を。じゃあブヨブヨになるよ。ダメだよあげちゃ水。私あげてるもん。毎日。なんで毎日あげちゃうのよ水を。私あげてる。でブヨブヨになっちゃうでしょよ、そしたら。まずきゅうり。ぬか味噌の味はいいんだけどきゅうりがまずい。ブヨブヨになっちゃった。ブヨブヨでヘチマみたいだよ。